皆さんこんにちは、ゆるいざ IT チャンネルです。それでは今回はパソコン関連の激安セールをやっている海外の情報サイトがあるんですけど、そちらのサイトを使ってみたので、どんなものかっていうのを軽く紹介していきたいと思います。販売している商品がちょっとニッチだったりするんで、万人受けする内容ではないと思うんですけど、使う人によっては結構お得だったりするんじゃないかなと思いますね。動画の後半では実際に購入した内容を載せているので、よければ参考にしてみてください。ということで今回使った対象のサイトがですね、ビリーピングコンピューターディールズってサイトになるんですけど、大元はビリーピングコンピューターっていうサイバーセキュリティ系のニュースとか、それに関連するチュートリアルなんかを扱うウェブサイトがあって、そこが運営しているネットショップになりますね。とりあえず何がそんなに安いのかっていうのを軽く見てみましょう。まずは Windows 11 Pro のライセンスキーになりますね。本来は$199なんですけど、94% オフで$9.97で、現時点での年間算で約1550円になりますね。Amazon の価格と比較してみると、DPS ライセンスが1万ちょっとぐらいなんで、それと比べるとだいぶ安いかなと思いますね。若干安すぎてちょっと怪しい感じはするんですけど、レビュー内容を見た限りでは問題なく認証できましたっていう口コミがほとんどなんで、おそらく大丈夫なんじゃないかなという感じはしますね。一応注意事項としては、引換期間が購入後30日以内にコードを引き換えてくださいって記載はあるんで、30日以内にライセンスキーをアクティベーションしてくださいってことなのか、そんなようなことを言ってるんだとは思うんですけど、そこは注意が必要かもしれないですね。あとは AdGuard VPN のサブスクプラン5年とかもありますね。AdGuardってブラウザーの拡張機能として広告ブロッカーとかトラッキング防止とかのセキュリティ周りを強化してくれるツールになるんですけど、これは AdGuardで VPN 機能が使えるようになるサブスクリプションになりますね。1年、3年、5年プランがあって、5年プランが$359の 90% オフで$34.97。日本円で約4500円になりますね。VPN の契約プランって最大2年とかが多くて、セールしてる場合でも1万円ぐらいなんで、5年で5400円っていうのはかなり安いんじゃないかなと思いますね。これは今回試しに購入してみた商品なんで、どんな感じだったのかっていうのを動画の後半で購入方法なんか含めて紹介したいと思います。次はバーチャルスタジオプロ2022の e ラーニングバンドルってやつですね。これは$1999が 98% オフの$39.97。日本円で約6200円ぐらいになりますね。通常価格の$1999って約31万円なんで、なんかもう価格がぶっ壊れてる感じですよね。最近ビジュアルスタジオの2026がリリースされてるんですけど、2022もまだ現役で使えると思うんで、これも使う人によっては結構お得な商品かなと思います。e ラーニングの教材の方はおそらく全部英語か日本語以外の言語にしか対応してないと思うんで、そこに抵抗がなければってところですね。ビジュアルスタジオだけでも$499相当ってなってるんで、それだけでも十分購入する価値はあるかなとは思うんですけど、次は MS Office 2021の買い切りのライセンスですね。$239.99が 85% オフの$34.97。日本円で約5400円ぐらいになりますね。最新の Office って MS365 か MS Office 2024あたりになるんで、1世代前のバージョンにはなるんですけど、通常利用であれば2021でも特に問題はないかなと思いますね。ただ2026年の10月にサポートが切れるらしいんで、そこはご注意ください。サポートが切れてもソフト自体は使い続けることはできるんで、そこが気にならなければってところですね。一応ですね、MS365 のサブスクプランもあって、割引率はそこまで高くはないんですけど、日本のサイトで購入するよりは安いかなと思いますね。通常1年で21,300円らしいんですけど、このサイトのは$69.99なんで、日本円で1万ちょっとぐらいですね。だいたい半額ぐらいで購入できるんで、これも全然安いかなとは思いますね。他にはですね、オールインワンの超大型論理ハッキングバンドルっていう e ラーニングの学習教材とかもセールになってたりするんですけど、このバンドルはですね、18コース132時間分が含まれてるらしいんで、アホみたいな量の学習セットになっていますよと。元が$1098で 96% オフの$39.97。日本円で約6200円になりますね。$1098って約17万円なんで、これも割引率としてはだいぶバグってるなって感じですね。一応内容はですね、Python を使ったハッキングコース、侵入テスト、ウェブサイトハッキング、ワイヤレスネットワークハッキング、モバイルデバイスハッキング、パープスイッツ、オアスプザップ、カリリナックスって感じで結構幅広いジャンルをカバーしてくれてますよと。これ全部学習したらハッキング上級者になれるんじゃないかってレベルの教材になりますね。レビューでも 100% おすすめしますとか、非常にお得ですってなってるんで、そこそこ好評ではあるみたいですね。たださっきも言ったように学習教材系は全部英語の可能性があるんで、そこはご注意ください。あと他には PC とかガジェット系も一部売ってたりするみたいで、このジャンルもセール価格にはなってるんですけど、そこまで安いって感じじゃなかったですね。日本で購入した時の価格と同じかちょっと高いぐらいなんで、このサイトで購入する必要はないかなって感じでしたね。他にはライフスタイルとかっていうジャンルもあって、もはやパソコンとかそれ関連のサービスと全然関係ないだろうって感じはするんですけど、そういったものも売ってたりしますよと。興味があれば覗いてみてください。ということで商品の紹介はこの辺りにして、先ほど言った通り AdGuard VPN の5年プランを購入してみて、実際にライセンスが使えるのかを試してみました。まずは通常のネットショッピングと同じで、購入するものをカートに追加します。カートに追加されたらチェックアウトをクリックして、決済画面に進みます。決済方法としては PayPal とクレジット払いがあるみたいですね。今回私は PayPal での支払いを選択しました。クレジット払いでも問題はないとは思うんですけど、住所入力とかも必要になるみたいなんで、サイト上に個人情報が保存されるのは嫌だなって方は PayPal にしておいた方がいいと思いますね。注文の合計が$0ってなるんですけど、表示上の問題なのかこれはちょっとわからないですね。とりあえず PayPal のボタンをクリックすると PayPal の決済画面が出てきて、注文処理に問題がなければ決済完了になりますよと。これでとりあえず注文が完了しましたね。
そうすると登録したメールアドレスにメッセージが届いてるんで、メッセージ内のリンクをクリックするとコードが確認できるページに飛びます。購入履歴にあるクライムマイコードってボタンですね。これをクリックします。そうするとですね、アプリケーションエラーってなっちゃって、ここ一瞬焦ったんですけど、画面の更新をしたらページが更新されて、引き換え方法の画面が表示されたんで、とりあえず何事もなく大丈夫ではありましたね。もし同じようにアプリケーションエラーって表示された場合は、とりあえず一旦落ち着いて画面更新とかしてみてください。あとは表示されている手順に従って、アドガードのサイトで購入したライセンスを紐付ければ処理は完了になります。有効期限が2030年の5月までってことで、ちゃんと5年分使えるようになってますね。一応アドガードのアプリケーションをインストールして VPN を使ってみたんですけど、問題なく接続できたんで、購入したライセンスとしては問題なかったかなと。アドガード VPN の補足になるんですけど、選択する VPN サーバーによって回線速度が結構変わるんで、そこはご注意ください。ピンが短いのは日本とか韓国とかアジア圏のサーバーになるんですけど、これ選択するとですね、結構速度が遅いんですよね。だいたい4メガとか5メガ BPS ぐらいで10メガいかないんですよね。これをアメリカのサーバーとかに変更すると 80Mbps ぐらい出るんで、ピンの値は遠いんですけど、そっちの方が回線速度は出ますよと。おそらく利用者がアメリカとかヨーロッパの方が多いんで、そっちの方がいい設備を使って優遇されてるっていう感じだとは思うんですけど、なんでアドガードの VPN を使う場合は、アジア圏のものじゃなくて、アメリカとか海外のサーバーを試してみてくださいねってところですね。ということで今回の動画は以上になるんですけど、購入して試してみたのはサブスクプランのサービスだけだったんで、全ての商品が問題ないのかっていうのはわからないんですけど、運営元が怪しいサイトってわけではないので、興味があればぜひ覗いてみてください。ということで今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた別な動画でお会いしましょう。